あのあやかし、噂に聞く海坊主、いかにお主とて歯が立つまい。リーフデ号もひどいありさまじゃ。ひとまず秋に寄るとしよう。長政殿は親族にあたる平岡頼勝殿の調略に出向くとのこと。船が修理されるまで身動きは取れぬし、毛利の調略を手伝ってくれ。あれが石田の家臣筆頭、島左近殿。敵にはしたくない相手よ。しかし左近殿でも毛利の調略は難しかろう。生きているようじゃの。晴らす手立てを探すのじゃ。
いかん、もうそこまで高毒か。早う闘技を回さねば。Oh no!
これは一体どうしたことか。この惨状、早く殿に伝えねば。
大事を取ったたたりじゃ銀だけ取ってりゃよかったんだ。奥の穴から化け物が。
上じゃが、ここまでとは。